今回指令が届いておりますので、早速制限時間1分以内でうさちゃんの1パーツを制作せよ。今回僕が担当するのは左耳ということで、早速作っていきたいと思います。用意スタート。はい、早速ね、耳ということで、やっぱこのベースはピンクですよね。粘土の中にも人形のふさふさ感、これでこうやってこうクククククって入れていくことによって、ああ、あれ人形なんや、あ、よかった人形なんや、生きてるかと思ったわっていうのを避けていくために、この上に耳の白を足しますよ。白を足していきますよ。やっぱこう、やっぱいっぱい人形持っている耳としては、この中の白大事ですね。この白にもこうシャシャシャと入れていくことで人形感出ます。そして完成です。人形ということで毛のふさふさ感を出して、中の耳の白、これ完璧ですね。ぜひともこの耳を使ってうさちゃんを完成させていただきたいと思います。ということで、花劇オーラン高校ホストクラブフォルテ、開幕まであと6日ご期待ください。森の塚高志役田鶴翔吾でした。次は谷の塚光圀役設楽銀河さんにバトンタッチです。銀河頑張るよ。